今回ナバラでより高い性能、強度、耐久、信頼性を。こんにちは、日産モーターアジアパシフィック開発責任の佐藤です。マルチリンクサスペンションとはですね、マルチリンクと呼ばれるリンク類とコイルスプリング、この2つに機能を分けたより進化したシステムといえます。部品がそれぞれこう機能が分配されておりますので、強度をしっかり保つところと乗り心地を吸収するところ、まあそれに加えて例えばパッケージのメリットで荷台の高さを抑えたりすることも考えられますので、そういった場合は積載性がリフサスに比べて良くなったりと、そういうメリットも考えられます。 No task too tough. The Nissan Navara